はい、パンチョです。分かってる分かってる。ちょっと電車の中で恥ずかしいから。何かあもしもし。あ、今帰るとこなの。そうそう。じゃあいついて電話するね。じゃあね、バイバイ。はい。あと5分ぐらいだから。そう、ちょっと待ってて。はい、よろしく。じゃあね。いいね。よろしくね。れいいじゃない。ね、可愛いんだね。可愛いな。いろんなもの出てるのね、もうね。私だ。元気元気。今電車だからまたかけ直す。そしたらね。はい、じゃあね。靴。これ草だろう。自分のものだからね。雨の日困るね、でもね。雨だからね。濡れちゃったりするもんね。まあ、濡れるとね。もしもし。あ、綺麗だった。これもまたすごいね。でもいいね。いい感じだわ。誰ですか？え？電話鳴ってますよ。いや、私なんですね。出た方がいいよ。はい、パンチョです。分かってる分かってる。ちょっと電車の中で恥ずかしいから。何かあ後が辛そうだでもね。ちょっとね。雨に弱いんだよ。でもいい携帯だよね、俺ね。幼いすぎね。便利なんだよ。ほら、でかいわ。はい、ひごです。はいはい。今ちょっと移動中なので、はい、また会社に着いたら電話します。はい、申し訳ございません。失礼します。この携帯でも強いんだね。いや、なんかね、そうだ、これね。番号増えるからこっちにした方がいいって言われましたね。あ、もういいから。でも重たいね、それ。でもバッテリー持ちますよ。バッテリーはね。長時間話せんだ。でも3年は大丈夫。3年。売ってますよ、3年の。本当いいな、これ3年。3年ですよ。もう3年これ。だから3年だっつってんだよ。まあ3年だっつってんだよ。じゃあ、まあ、気悪いわ、あんた。結構しなくても私の携帯で。ちょっと待ってね。もしもし。本当気悪いわ。気悪いな。私だってもうちょっと。もしもし。電源切っとけよ、電車の中でよ。迷惑だろ、お前。ご飯食べた。聞いてる話よ、って話を。そう。聞いてるよ、その話をよ。なんか変なおじさんいるからごめんね。変なことないよ。じゃあね。電車の中で電源切っとけよ、迷惑だから。すいません。やつくな、も電話。もしもし。う。おい。電源切っとけよ、お前。ほら。いやね。うるさいんだよ。年末になると変なおじさん出るからさ、ごめん、切るね。電源切っとけてんだよ。あ？
ったはい、すいません、いいですよ。はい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 、ビン嘘つけてる君は高いんだもしもし。あ、ママ。うんうん。あ、分かった。じゃあ急いで帰るね。うん。じゃあね、バイバイ。ほっと帰らんだよね。これね。あ、今自分でなんか曲作られてね。可愛いやねこれね。ね、可愛いね。うんへえ。はい。あ、もしもし。ダメなのよ。ごめんね。また今度誘ってね。はい。じゃあね。もう電話の呼び鈴ですかこれ。電話ですよ。鳴き声の？そう、遅れてますね。もうあるんだ。あるんだ。初めてだ。いろんなもん作られるからね。いいよな。また一人死んだ？そうすぐすぐ。はいはい。私の音。今のそれ。電話の。電話の音。それ間違いないもんね。間違いないもんね。初めてですよ。初めてでしょ。そうそう真似されたら困っちゃうからね。すっげえな。もしもし。はいどうも。男の音。私の音。間違いないよね。それもね。面白いな。男のじゃないの。今の本物です。何を？人が出たかもしれない